キットゥーンズをチャンネル登録して楽しい冒険を始めよう。ナービーの伝説前編。そして彼は気づいたのです。そのひどい匂いの正体はなんと自分のおむつでした。おっと時を戻れ。自分のおむつでした。やるー、ナイスキャッチありがとう。じゃあ私の番、みんないい？今から私が紹介するのは、ベイビーが大っ嫌いな恐ろしい怪物、ナービーの伝説です。うわー、ナービー。金の角の魔法を使ってナービーは見たものすべてを金に変えてしまうの。じゃあこの金のおしゃぶりも見られたからこうやって金になったのね。そうよ。サーフボードも金色になるかな。これまでナービーには誰も近づいたことがないの。なんだ、だったら興味なし。あなたが行けば。私は新しい星座を探しに行く。その方がよっぽど安全だもん。写真撮っちゃおう。ちょっとフラッシュは切ってよ、眩しいでしょ。で、誰が道案内するの。できるのは他にいないでしょ。おしゃべりだからこんな目に遭うのよね。悪い怪物じゃないかもよ。金の魔法は本当かな。念のため目を合わせないでおくつもり。それシャックのサングラス。ちょっと借りたの。すぐそこだからついてきて。3時間も歩いたのに全然進んでない気がするんだけど、戻った方が良くない？木の石だわ。ということはつまり、あれ、ここがナービーの洞窟。もう見たからいいよね。怪物が起きる前に一回いる、ナービー、あなたに会いに来たの。アイスクリームは好き？助けて、金にされちゃうよ。ナービーは私たちを金にする気じゃなくて、金のアイスを食べて欲しかっただけなのかもね。きっとすごく美味しいよ。残念、私びっくりして落としちゃった写真は後にしてた。アギ、そんな場合じゃないの。洞窟に戻ってアイスクリームは。私は戻らないからね。ダーギー、騒ぎすぎ。おー、ナービーはベイビーだ。仲間なんだ。一人ぼっちなのね。きっとナービーは私たちに嫌われたと思ってるんじゃない。悪いことしちゃったそんな時はこれしかない。時を戻れ。全然味がしないわ。ナービー、お友達になりましょう。怖がらないで。私たちと一緒に遊ばない？本当にごめん。この目で見ると何でも金に変わっちゃうの。ペットの奈良も金の像になっちゃった。助けなきゃ。心配しないでナービー、私も魔法の使い方を習うまで全部アイスクリームに変えちゃってた。ちょっと訓練すればいいだけよほら、シャックのサングラスをかけてごらん。そしたら目を隠さなくていいから。私の爪も金になるところだった。すごくかっこいいよ、おしゃれ。いい感じ。訓練を始めよう。向こうにあるものを見て。いい？じゃあゆっくり外すよ。思ったより大変かもしれないわね。魔法をコントロールできるようになったかも。これは？すごいよ！やった！全然味がしない。誰かを金に変えちゃわないか心配しないで、こうしてみんなと一緒に飲めるなんて最高だよ。仲良くなりたいって分かってた。お友達になってくれてありがとう。あなたたちのおかげでこれから誰かを金にすることはなくなったけど、奈良はもう。
が助けるわ。果たしてベイビーズは奈良を元に戻せるでしょうか。次回も絶対見てね。クライベイビーズはどんなものでも金に変える魔法を使うナービーと出会いました。ナービーは魔法をコントロールできるようになったけど、問題はまだあったのです。ナービーの伝説中編、ファンタジーならアイディアを出してくれる。そのアイディアで奈良を元に戻せるはず、うん、そしたらまた遊べるね。イエーイ。マジックショー見に行く？ミッシー、あなたののんびりにはほんと困っちゃう。マジックショーに遅れちゃうって。すぐ行く。新しいベイビーよ。はい、みんな。あの子金の像を持ってる。新しい友達のナービーよ。ナービーが持ってるのは像じゃなくて、この子はナラ、僕のペット。僕の魔法がちょっぴりかかっちゃったせいでナラは金になっちゃったんだ。元に戻せる？ティナ。もちろん方法を見つけるわ。ショーは諦めよう。優しいのね。プレゼントをあげる理由ができたわ。プレゼントあげるの大好き。金になった奈良を元に戻すには、うんうん、方法が分かった。でも簡単じゃないし、すごく大変よ。大丈夫よ、手伝う。じゃあ私の歌を聞いて。あ、おお。If you want to break this magical spell, you need to search for the pure water. Then you submerge it 3 times, and then you sing this song. And on the last drop of water, the water will get it water done. We're magical and pure, so refreshing and so fun. Don't submerge it in the bathtub, because for sure it will not work. And don't dig a hole in the sand.場所をどうやって突き止める？そうだ、マジックショーよ。今日はもう魔法はいらない、うん、きっとラーラの魔法の本にヒントが書かれてる。あれは秘密の本だよ。ラーラが見せてくれるわけない、うん、だったら気は進まないけど、うん、借りるしかないわ。では魔法の呪文を唱えます。アブラーカタブラーホーカスポーカス、ステッキよ、甘いアイスクリームになれ。残念だったね。物をアイスに変えるのはドリーミーに任せましょう。次はびっくりするカードのマジックです。さあ、うまくいくかしら。次のマジックは一人ではできないの。ジャシーに拍手を。カードを選んで。ありがとう。あなたはこれじゃなくてそれを選んだのね。このカードが好き。よろしい。次はこの魔法の粉を帽子に振りかけます。そしてこの帽子の中から、ジャシー、カードを見せて。もうバラね。帽子の中を見てみましょう。あれ、リム？それではこれです。さよなら。皆さん、ラーラに盛大な拍手を。どうやって消えたのかな。ここで何してるの？あなたの魔法の本を見せてほしいの。この子のために直接そう言って。大失敗するところだったん。あれは失敗じゃないの。この本に載ってるのは技だけ。本当のマジックはマジシャンが持ってるサイン。あった。!儀式は水中でやらないと効果がないみたい。あ、紙が破れてる。切れ端はどこ？あの泡の中だわ。どうすればいいの？あ、泡を木に変えるの？すごいわ、ナービー。儀式は水の中でやらないと効果がない。場所は虹の湖。やった、場所やった。
海はすっごい嵐で守られてるって。次回も絶対に見てね。のナービーを覚えてる？ティナがナービーのペットを元に戻す方法を見つけて、私たちは気球で虹の湖に向かったの。うわー！最高！ナービーの伝説後編。あー！みんな不時着するよ。地球の旅はおしまい。ワクワクしたわね。ワクワク？墜落しかけたのよ。めまいがする。でもどうにか着いた。湖はどこ？まだまだ歩かないと。虹の湖はあの山の向こう側よ。嘘でしょ？うん。 Water, that's our magical and pure, so refreshing and so lovely. 聞いて、地図によると湖はもうすぐよ。あの洞窟の中を通ればね。真っ暗だわ。何も見えないじゃない。ドリーミー、どうすればいい？いいこと思いついた。わー、すごい。行こう。リムについていけば迷子にならないはず。そうだね、賛成。出発よ。これが雪？綺麗だね。雪を見るのは生まれて初めて。何するの？じゃあ雪玉合戦。うん、えいえい、当ててごらん。すごい。おう、覚悟しろ。遊んでる場合じゃないでしょ。この子を元の体に戻してあげたいんじゃないの？そうだった。かわいそうな。ならごめん、もうやらない。Water, that's where magical and pure, so refreshing and so bubbly. Water, that's where magical and pure, so refreshing and so bubbly. 湖はまだ？もう歌う元気もないわ。し、香水をつけたら？きっと気分が良くなるわよ。着いたの？ドキドキしてきた。すごい！虹の湖よ。儀式のやり方を覚えてる？みんなで歌って奈良を助けましょう。水に3度沈めるの。でもみんな気をつけてね。奈良は眠ってる状態かも。ん？どうしたの？奈良を助けるんでしょ？水に沈めるのは無理よ。だって凍ってるもの。凍ってる？そんな。やった、スケートやろう。レディ、気をつけて。うわ、どうやって滑るの？僕もやりたい。はすごく難しい技よ。モダンダンスみたい。危ない、ナービー、氷が割れてる。まずい。動かないで。どうすればいいの？助けて。ここは氷が薄いの。このままじゃ冷たい水に落ちちゃうよ。そこから逃げて。あ、そっか、こうすればいいんだ。転んじゃうけどね。わーい。頑張ったね、ナービー。さあ、準備はいい？みんなで歌って奈良を元に戻すのよ。 The water will get its work done. Water, that's more magical and pure, so refreshing and so bubbly. Don't come wretched in the back. More energy. Water, that's more magical and pure, so refreshing and so bubblyは冷たかったけど。ねえナービー、あなたの魔法と私の才能ならきっと大成功できるよ。ミッシー、仕事の話は後にしてくれる？ナービーのために盛大な歓迎パーティー。
ーティーを開くから。ありがとう、みんな。ゴールデンマジックミラーズ。わー、すごーい。ナビーのパジャマだ。ナービーとナラはその後も友達とずっとこの谷で暮らしました。今アイスよ、すごい。味がしないわよ。でもベロが金になる。